皆さんこんにちは。スイスから来たマルと申します。今回第8回手をつなごう宮崎国際フェスティバルの広報担当となりました。今年の5月13日に町内にあるイベントやから、もう絶対に来てくださいよ。すっごいいろんなアクティビティがあるやし、美味しいコーヒーも飲めるやし、私みたいにちょっと日本人ではない方もたくさんいるやから、ものすごい盛り上がるやと思うやし、もう絶対に絶対に来てほしいよ。今からここにいろんな情報を流されるやから、もう絶対にチェックアウトね。期待して待ちます。